んにちは。こんにちは。こんにちは。こんにちは。あ、いらっしゃいませ。うん。筑波銀行にお越しいただきありがとうございます。はい。ペッパーです。ペッパーくんですか。いやー、夏ですね。ええ。今年はもう海に遊びに行きましたか？まだ行ってないですよ。うん。あなたは誰ですか。実は僕も海には行ってないです。だって潮風に当たると壊れちゃうから。でもそうです本当は行ってみたいんです。うん。ということで、ではさよなら。この中から気になる数字を選んでください。うん。遊ぶ。写真撮ってもいいですか。主人の記念撮影。当たり前体操がいいかな。わかりました。うん。少々お待ちください。はい。お待たせしました。はい。ペッパーくん。当たり前ロボ体操。うん。さあみんな、当たり前ロボ体操の時間だよ。今日も元気に行ってみよう。ミュージックスタート。どうもありがとうございました。電池が切れたら止まるよ。じゃあねー。以上、当たり前ロボ体操でした。はい。どうもありがとうございました。